はい、化粧していきます。どうすっぴんです。おはようございます。これね、つけます。テンション上げていきましょう。今日も無理やりテンション上げる。待って、目が見えない。コンタクトしてるの。これロゴどこにある？あったこれです。スナイデルビューティーから6月1日にサマースキンケアコレクションが発売されるみたいで、そのアロマスティックモイスチャーミスト、化粧水ですねをいただいたので、これを使っていきます。乾燥が気になる時につけたりとか、お化粧の前だったり化粧直しの時につけれるみたいで、今日はお化粧する前につけます。うん、気持ちいい。こういうタイプのミスト久しぶりにしました。すごーい、リフレッシュできる匂い。私が好きなお花とか植物系の匂いっていうのかな、フローラル系かも。オーガニックの匂いも入ってるけど、植物っぽいフローラルの華やかな匂いもして、香りもいいし、リフレッシュできます。目覚めました。そしたらこれを塗ります。トーン待って、今日やばいんだけど、なんか、はぁ、もうやだ。頭がまだ回ってないですね。マックの動画撮れてた時よりしっかり睡眠撮ってるんだけど、ちょっと頭が回ってないのか、日本語がおかしいですね。このぐらい塗ります。前に紹介してた日焼け止めなんですけど、使うところは今日初めてですね、YouTube で。今年の夏はもっとね、早くやっとけばよかったって後悔してるんですけど、季節問わず日焼け止めを365日塗るっていうことは今までしてなくって、お母さんとかには絶対塗ってた方がいいよ、将来のためにって言われてたんですけど、夏しか塗らないというか、まあ、基本ベースメイクに SPF が高いものを使ってるとか絶対入ってるじゃないですか、 BB クリームとかには。夏以外はそれで補ってたんですけど、すっぴんで外出る時にはつけてなかったんですよ。お化粧する時だけそれが入ってる BB クリーム塗ってますって感じだったんですけど、ほんとすっぴんの時もしっかり塗ってた方がいいって言われて、どうせ毎日洗顔はするから石鹸で落とせるものを選んで使ったらいいって言われたので、年入ってもうしっかり気をつけようと思って、美白を保ちたいですよね。できれば今より白くなりたいし、今年からね、目指せ美白、美肌、目指せ美肌だね。ちょっと徹底して頑張っております。はい、 UV 下地塗りました。わかるかな、すっごくトーンアップするんですよこれ。このミストつけてるから、このミストの匂いもあるけど、お肌がね、だいぶ今フローラルないい匂いがしておりますね。これにパウダーのせるだけでもしっかり肌のトーンを上げてくれて、赤みとかね、補正してくれるので、これは使いやすいです。はい、そしたらいつものこれを使います。 NARS のクッションファンデです。このさ、新しいのが出たんだって、ナーズの。そっちの方がナチュラルな仕上がりで、水木好きかもって美容部員のお友達に言われました。これがなくなったら買ってみたいなと思ってます。この間の、あ、ここ伸ばしてなかったね。あら、恥ずかしい。ここちゃんと伸ばします。爆泣きしてさ、オールで撮った恋愛相談動画あったじゃないですか。私が思ってる以上に皆さんから好評で、すごく嬉しかったんですよ。もう正直、なんて言われるかとヒヤヒヤしてて、今までの動画の中で一番身内の方から良かったって言われることが多くて、それこそ現場にいたスタッフさんとかに面白かったって言ってもらえたり、みんなからもまたやってほしいとか、彼氏と別れたけど元気出ましたとか言ってくれる子がさ、すっごい多くて、なんかそんなにみんなの胸に届けられたんだと思って、とっても嬉しかったんですよ。ありがとうございます。むしろこっちが励ましてもらってるのにさ、熱いな、照れた。安定ですね、ナーズのクッションファンデ。もうずっとナーズのクッションファンデでいいかもな、しばらく。新しいのがちょっと気になるなって思ってるけど、本当にね、ナーズのクッションファンデはナチュラルに仕上げてくれるし、よれないから、1200円とかで売ってるクッションファンデに比べるとお値段するけど、このぐらい出しても価値あるなってぐらい、やっぱり全然違うからおすすめです。終わりー。はい、ファシオの編集使います。なんかその恋愛動画で、みずきちゃんの今まで経験してきた恋愛の話をちょっと話してほしいってすごいコメント来てたので、何がいいかな、なんだろう、どんな人と付き合ったかな。今までお付き合いさせていただいた男性の方は、なぜか年上の方で、年下の方と同い年の方とお付き合いしたことがなくって、これに関しては出会うのが年上の方が多いとかっていうわけではないんですけど、私自身子供だから、年下の方と会ったりとか友達になる機会が全然なくって。そうなんですよ。だからね、年下の方
方とはまだお付き合いしたことがなくて、同い年の友達とかもあまり恋愛に発展することがなかったんですよね。はい、ケイトじゃないや、ビセのアイブロウパウダーを使います。雑ー、こういくからはい、新しいね。これで間を埋めていきます。眉毛の形さ、最近安定してきて整ってきました。どんな恋愛をしてきたか、すごいでかい音。どんな恋愛をしてきたか、遠距離恋愛もしましたし、でも最初から遠距離だったわけではなく、もともと同じ地元でお付き合いしてたんですけど、東京に上京して、そうですねなんかその人とは年上だったから、やっぱり私がその時の年齢だと経験してないことを地元にいるとすごい当たり前にそれがしてて、私は10代だったから、その時の私の当たり前と20代超えてる人の当たり前が違ったんだよね。で、私が今その人の年になったら、まあ、当たり前だなって思うこともその時の私には分かんなくって、すごいね、あの嫉妬じゃないけど、また今日も飲み行ってんのみたいな、また女の子とか言うのが本当にもう毎週のようにあったんですよね。そういうのがもう続きすぎちゃって、しんどいタイミングで遠距離になったから、考えなくてよくなってすごい楽だったんですよね、私の場合は。離れた方が誰と飲んでるっても遊んでても分かんないから、そっちの方がストレスフリーで、本来ならね、気にしない性格なのに、その人が異常すぎちゃって、で気になってた部分あったから、遠距離になった瞬間本当それがパサッとなくなって楽だったんですけど、ちょっと眉マスカラ塗りますね。これもビセだ。ビセの眉マスカラ塗ります。これはね、紹介したことあるよね。塗りやすいんですよ。ここがね、短いからね、ポテッとつかなくていいんでございます。すっぴんの時とかナチュラルメイクの時とかもおすすめです。今自分も東京出てきたから、東京での大変さとかもわかるし、今だったらあの時みたいな考えには私もならなかったなって思ってたけど、私も社会人で仕事を頑張ってどんどんさ、しっかり働かなきゃみたいなモードの時に東京に出たのはいいけど、あまり彼自体が変わってなくって、思うようにいかなかった時期にちゃんと支えられなかったね、私が。それはすごい反省してますね。私の方が忙しそうにしていて、自分はあまり思うように行ってないっていう温度差の違いに疑いやられていった感じですね。はい、眉マスカラ塗ったのでしっかりぼかしていきます。基本はこの3点セットですね。あのパウダーだけでいいなって思う時もあるけど、なんだかんだね、眉マスカラしちゃいますね。ここの形は整うんですけどね、やっぱこの上と下のさ、毛が生えてきちゃうじゃないですか、ここだから、ここだけしっかり綺麗にできるように眉毛サロン行くのは大事だなと思ってます。次は何でしょう、アイシャドウ行くか。今さ、金属アレルギーまた出てきちゃって、この間メイクしていただいた時にマスカラとビューラーしたんですけど、その時にやられてしまった症状が未だに治らなくて、薬は塗ってるんですけどカサカサしてるので、ビューラーマスカラはせずにアイシャドウだけでいきます。この超絶可愛いアイシャドウをつけます。3のパレットのアイシャドウなんですけど、ディメンショナルビジョンアイパレットアリー01、これファンの方にいただいたんですけどね、ドツボな色です。なんか今日の服装に合いそうだなと思って、落ち着いてるカラーなんだけど、黄色っぽい色とか、ここピンクオレンジみたいな色も入ってて、おしゃれになります。目がまずここのラメを塗ります。しかもね、クリームシャドウなのよこれ、だからめちゃめちゃ塗りやすいよ。すごい可愛い色なんだよな、これ。見えるか、今あのラメの横にあったピンクっぽい色をねつけています。会話がちょっとお恥ずかしい感じだったので、ここだけオフレコにしております。お酒飲んだ時ぐらいに、まあ、話しますね、ここの会話は。まずこの色塗ったんですけど、可愛いでしょ。ん、そんなに明るすぎないから目が腫れぼったく見えないです。これはチップで涙袋に入れます。浮気されたこともありますね。私若干多分男の人不信になると思います。全然冷め切った関係じゃなくて、私はもう通常運転だと思ってたから、いつも通り仲良くしてるつもりだったんだけど、その間でそういうことされてたから、こんなに辛いとか悲しいんだと思って、それを知った時に嫉妬ですぐに言うとかじゃなくて、もう何も記憶がない。あ、それはなんで分かったかっていうのは、携帯を見ました。ごめんなさい。
携帯見ることはね本当によろしくないと思います。まあ、おすすめは全然しないですけど、私の場合はもう 100% 黒だよなっていう行動してて、徹底的な何かがない限り無理だと思ったから、生まれて初めて見ちゃいましたね。これは見た私が悪いって言われたらもうそうなると思うし、でもみんな見ずにそれを知らずに一緒にいたと思うと鳥肌が立ちますね。はい、可愛いよね色。こんな感じです。最後にこれを塗ります。主役です。シャネルの噂のハイライトですね。これは塗ります。塗る場所はいつも通りここと、手に取って塗ってもいいけど私めんどくさがりなのでこのままいっちゃいます。ここと、ここと、鼻と顎とおでこ、おフェロがダダ漏れしますよ。おすすめ。マスク生活になってからやっぱこの辺というよりここをどうやって綺麗に見せるかって研究してたから、目元をねちょっとでも華やかにしてくれて優しい印象にしてくれるのですっごいおすすめです。とてつもなくツヤ感出るので、場合によっては汗かいてるのかなって思われるかもしれないからちょっと塗りすぎ注意だけど、めっちゃ綺麗に見せてくれます。ちょっとあと指で取って目の下とかに塗るのもいいと思います。まだ使ったことない方にねぜひおすすめしたいです。上半期ベストコスメベスト3以内に入ると思います。ナチュラルに自然にここら辺、ほら私が持ってるハイライトも基本ツヤすごい出してくれるから全部お気に入りなんだけど、その中でも出方がオフェロ感というか濡れ感がありますよね。チュルンとしてるのかな。はい、保湿リップ塗ります。マルティナリップバーバルサム、これは大好きなコスメストアだっけ、なんだっけ、アットコスメじゃなくてなんだっけ、コスメキッチンで買いました。これのタイプだから家でゆっくりメイクするときとか寝る前のお家でするリップケアとして使ってます。いろんな恋愛しますよね。全然こじらせてるけど私もなんか誠実な人がいいなって思います。自分の気持ちに正直に素直に向き合いたいなって思いますね最近は。はい、ちょっとリップをしないと、私ずっと色ない状態でさ全然漏れてないのに喋ってるやつじゃん。じゃーん、これアンドビーって読むのかな、アンドビーのクレヨンリップココアブラウンを使います。現場でメイクさんが使ってて、撮影が終わった後にすぐ原宿のアットコスメ行って買ったんだけど超人気なんだね。売り切れてるものが多くてさ、買えるものは買ったけどアマゾンで頼んだもんね。次の日来るから早いじゃないですか、アマゾン。これすっごい可愛い色。ペルボークの最近買ったリップとどっち塗るか迷ったけど、あっちよりもこっちの方が少し赤みの強いというかまだ明るさのあるブラウン調だからクールっていう印象。あ、チャイムが鳴った。帰る時間か。え、そんな時間？4時だよもう。5時。え、5時のチャイムってあったっけ。あーやばい、支払い行かないと。テレビスタンド買ったんだ、その支払い行かないと。何の話してましたっけ。あ、今日みたいな明るめのアイシャドウにしたりとか、お洋服明るい時に使いやすいかなと思います。どんなメイクでも浮かないリップですねこれ。可愛いこの色。髪の毛を巻こうか。髪の毛巻きます。はい、髪軽く巻いてきました。外に跳ねただけなんですけど、アクセサリーつけます。イムカケミズキの、今日はお洋服がねイエローと下グレー履いてるのでなんか淡いからゴールドよりシルバーの方が可愛いかなと思ってシルバーのイヤリングをします。華奢なんだけどこう横から見るとねデザイン性があるのでシンプルだけど大人っぽい印象になります。この上のシャツはナゴンスタンスで最近買いました。で下はグレーのパンツを履いてます。シャツワンピの下にレイヤードしてます。可愛いでしょ。なんか髪の毛くくっても良さそうだね。またもや恋バナしたね。楽しかった恋バナ。あと好きなタイプ何ですかって聞かれることも多いですけど、好きなタイプね割と自分と真反対、自分に持ってないもの持ってて全然違うんだけどちょっと似てる部分がある。でもその似てる部分がここ似てるのは落ち着くなみたいな、なんか心地いい部分が似てるとすごい惹かれるのかなと、惹かれるというか一緒にいたいなって思うなって思いました。はい、なんか好きなタイプ何と言われたら、なんだろうな、誠実な人でいいです
この間の恋愛の動画でめっちゃ面白いコメントがあって、ねみずきちゃんの動画で本当元気出ましたみたいな、元彼の器がおちょこみたいに小さくて今考えたら顔もめちゃくちゃおちょこ顔でしたっていうコメントがあって、いやめっちゃ面白いしさ、おちょこ顔ってもう最悪だよ。これを見てくださってる全男性にお伝えしますが、男性の顔はどんぶり顔であってくれって思いますね。おちょこなんかもちっちゃいよりもガツンと構えてね、どんぶりのようにでかい顔でいてくれって思います。なので私たち女性はどんぶり顔系男子をね見つけましょうね。はい、こんな感じです。今日もゆるゆるですみません。どうですか、でもちゃんと化粧したし、このねハイライトが本当に良かったですよね。ちょっと塗っとこう。またなんかさ、恋愛バージョンじゃなくても相談系の動画とかまた撮れたらいいなとも思ってるので、はい、更新楽しみにしていてください。じゃあバイバーイ、また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。